赤はやっぱり血の色であり、やっぱり、再生の色というかな。日本で一番古い、漆製品は北海道の柿の島 B という遺跡の墓に埋葬された人が身につけてる漆製品なんですよ。これ頭に巻いたターバンみたいなやつ、それからね肩パッドみたいなもの、それから鉄鋼から足ですね、でなんかそれに膝掛けみたいなことをしてこう横たわって埋葬されてる人なんですけども、なんとそれは日本で開発された漆の衣装、そういったものは中国にはないんですよ。こんな古いものが出てきた。やっぱり中国から来た漆文化じゃないし、その塗る対象といいますかね、布に塗っている。で日本はそれ以降もね、帯に漆製品、漆とこう縫い込むとか、漆の繊維に塗った漆の利用っていうのはずっと日本文化が息づいているんですね。で日本では漆の容器、木ので作ったワンダとかサラダとか、それに漆塗り始める。あるいは木で、をくり抜いて作った櫛に漆塗る。それはね6000年ぐらい、6500年ぐらい前にならないとそういうの出てこないんですよ。だから繊維に塗ることから始まって、そして、櫛やそういう容器に塗られるようになっていったが6、7,000年前で、その一番最初に見つかった、服装や、装身具に、漆を塗るのは9,000年前から始まって、北海道ではねボツボツあるんですよ。でそれはみんな墓に埋葬された漆製品を身につけた人たちなんですね。で残念ながら遺体は残ってないんでね、どういう人か分かんないんですけど、その後の装身具のつけ方、櫛だとか耳飾りだとか、その後そういうものを身につけて墓に入っているのはみんな女なんですよ。そういう女性たちがねやっぱり大活躍の時代で、女性のねやっぱりねシャーマンがいたんですね。でそれは後になれば卑弥呼みたいになって、衆を惑わして人種をつかんで、そして宗教的なリーダーにもなるという、そういう人たちのルーツ、やっぱり女性シャーマンが、もう定住生活が安定してくると村で盛んにお祭りをするようになる。お祭りになった時のシャーマンの役割、それは目立つ衣装をつけて、目立つ装身具をつけて、そして祭りの中心をやるんですよね。だから祭りは生ずる、それから祭りに備える衣装、それから祭りで使う道具類、だから最初に塗られた道具もね、木皿で、大型の木皿で、高台のついた、台のついた大皿なんですよ。一人用じゃないんですよ、これ明らかに。でそういうことになってくると、これみんなで集まってお祭りで共に食べる、そういうお祭り用の漆製品じゃないかと。神に捧げる、みんなで食べる、そういった器に漆が塗られる、祭り用のもの、それはご祝儀だったり村のお祭りの時だったりとか、
つい最近までずっと家でも、あるいは村共有のそういう、漆器類、それに、お膳がついたりしてきたでしょ。そういうものの原型をねやっぱり縄文のに見るんですね。つまり定住生活して祈ったり祀ったり、それからそういう、成人式の時にとか、みんなが集まってお祭り、そういう成人式なんかにかこつけてみんなで寄って集まって、ワイワイ騒いで楽しんで、でお祭りして、みんなが、同じものを食べて、多分お酒も飲んだや、そして、そういう派手な道具でさお祭りしてきた。でみんな、村の団結を維持したり、それから外から人呼んで外の情報、それから外から来た時にどこそこにはいい娘がいるからとか、いい男がいるからっていう結婚情報なんかも含めてね、どこそこにはこんなもの取れるそうだぞみたいな、そんな情報も含めて情報の場である。かつて、日本の祭りはずっとそういうものだったんだと思いますけどね。そういう時のために漆製品が出てきたんだと。じゃあ生地を守るとかっていう機能性っていうよりも特別な時とか特別な人のためっていうことで考える。そうです。そうです。でやっぱりねみんなものには、精霊が宿ってて、そういう者たちになんていうかな晴れの姿をさせて、で神格化を高めるとかね、そういう意味でむしろその漆がものすごく強靭なその樹液、腐らない、弱いのは唯一赤外線だけに弱いんですけどね、もう本当に強い、数千年経っても土の中で腐らないで残ってるわけですから、そういうね保存性じゃないと思いますね。赤塗って、赤っていうのは非常にこう神聖な色で、元気づける色、これ炎の色でもありますけど、赤っていうのは血液の色でもあって、その赤に対してものすごく縄文人は執着してて、遺体にもそのベンガラ巻いて赤い顔料巻くとかで再生願う。それから漆製品にも95% 以上ほとんどの漆製品は赤漆なんですよ。黒はほとんど使わない、黒も使ってるんですけど、それは多分黒地に赤を塗ることによって黒を、背景にしてるんですね。引き立たせる下地にしてる。そんなことからね非常に赤に執着した人たちでもあるんですね。それは赤はやっぱり血の色であり、やっぱり再生の色というかな。だから赤の伝統っていうのはずっと日本の中でもある、漆の伝統もあるということなんじゃないですかね。でね特に定住し始めてお祭りがあってそういうものが作り出されるんですけど、まだまだものすごく希少品であんまり作ってないんですが、縄文時代の後半になってくるとやっぱものすごくこうお祭りが重要になったり、それから祈るとか呪術性みたいなねものが高まってくると盛んに漆製品作られるようになるんですね。でそのトドのつまりが亀岡文化の東北に花開いた亀岡文化では土器にも塗られるし、もうお祭り用のものはありとあらゆるものに漆が塗られるようになってくる。もう一つやっぱり漆に関して主張しておきたいのは、縄文人はそこの考え方も全然違ってて、漆の木、それから栗の木、それも自分たちが植えて自分たちが育ててそれを恩恵を受ける、おかげさまで生きるんだったらそのおかげは死んでくれた木、動物、もういやここは金にならないから捨てちゃえ、
ではなくて、それのために死んでくれたんだったらもう利用できるところ、役に立つところは全部使おうというね、共にいい関係、ウィンウィンでお互い助け合って生きようという、そういう基本的なコンセプトを持ってていたんで、そういった部分もね、実は、漆工業に乗っかんない庶民の暮らしの中にはずっと本当は息づいてて、漆の実っていうのはですね、あれを漆の実を、ボイルして、それで絞ると漆ろうってろうの中、和ろうの中で一番最高級品が取れるのは本当は漆の実なんですよ。それからですね、木もね、漆の木って、軽いんですよね。それで肌がね黄色いんですよ。で水に浮くし水に強いんで黄色いんで、網の浮きにするんですね。それと網の浮きは、海水面でぷかぷか浮くわけじゃないですか。だから浮きなんで、で黄色いからね、波間に黄色くパカパカしてるんで、目立つんですよ。でそうするために浮きにずっと使ってる、ごく最近までの浮き使ってる、それから古代の遺跡なんかも掘ってもね、そういう浮きが出てきてるんですよ。だから漆の木の特性を知ってやってる。でそれが縄文文化が自然にとのつながりが少し変化していって、で農耕をはじめ水田作って米に依存するようになってくると、その自然との関係が希薄になってくるんですよね。自然と共に生きるんじゃなくて、自然を開発して水田作って、で自分たちが頑張ればいっぱい作物ができる。縄文土器はそうじゃなくて、それはみんな神々、自然からその与えられて恵まれたものなわけで、みんな平等なんですよね。それがそうじゃなく、頑張って競争するといいことがあるというか、そういう発想の転換、そこは大きかったと思うんですが、ということで縄文文化的な哲学というかな生き方みたいなのが変わってくると、漆は、日本的な漆の利用は、弥生時代までは細々と受け継がれていくんだけど、弥生の真ん中ぐらい、弥生時代の真ん中ぐらい、ちょうど今から2000年ちょっと新しいぐらいの時期に、朝鮮半島経由で黒漆の文化が入ってくるんですよ。そうするといきなりね、それまで、丹念に器に塗って、漆って何回も何回も重ね塗りして、で最後に鮮やかな水銀、種の鮮やかな赤がいけるようなものを最後にかけるんですね。でさらにきらびやかにきらびやかっていうかな、美しくなるんですけど、漆の語源の麗しくなるんですけど、そういうことをね重ねるやめて、黒漆を、ただ一段だけ一回だけかけるような、漆に変わっていっちゃうんですね。でそれはもうちょっと進んでいくと、柿渋を塗って漆の代用品にしたりとかね、どんどんその省力化っていいますかね、ことになって手抜きさ始めるんですよ。で縄文人はものすごくそういう意味では自然のものを大事にして、で表向きだけじゃなくてその下地、見えないところにもきっちり心を込めてものづくりをしているという、そこはもうそのコンセプトもだいぶ違うような気がしますね。で漆は
まあそういう歴史を持ってきてるんだけど、基本的な漆かきだとか漆の木を育てるとかそういうことはずっと続いてきて、技法的には現代まで生き残ってきています。だから全く日本の漆っていうのは、伝統的に数千年も続いてきた、本当日本文化の、植物量の私は花だと思ってますけどね。漆はその日本文化のいろんな哲学、それから技、そういったものの総合的なその傑作でしょうね。だから漆文化はやっぱりぜひ保護するんじゃなくて、また、日々の生活の中にもそういうものが利用できる部分はできるだけ利用して漆文化は絶えさせてほしくないですね。そのためにはやっぱりね、森もちゃんと森の一メンバーとして漆の木もずっと育ってきた、栗林も育ててきた、そういう、日本の豊かな森を里山をどう守るかなんていうのもただ保護でしか考えてないんだけど、それを本当の意味で私たちの日々の暮らしの基盤として日本の自然を大事にし、そして活用していくという昔の生き方みたいなのをもう一回思い出してと願いたいし、そういうことを遺跡を通して未来子孫に伝えていきたいなと私は思ってますけどね。どうでしたか、私の話は。興味持って聞いていただけましたでしょうか。一生懸命語りました。チャンネル登録お願いします。よろしく。